震度2。Seismic intensity 2. 緊急地震速報。 Earthquake 震度early 十勝で地 warning. 震予想震度 Intensity 0 Seismic 浦川 intensity 2. 沖マグニチュード 3.5 最大震度2マグニチュード 3.3 最大震度1マグニチュード 3.8 最大震度2第4波受震。震央。浦川沖。深さ 60km。現在地の予想震度。0.0。猶予時間は110秒以下。震度1十勝日高東京23区付近に S 波が到達します。5、4、3、2、1、到達。最大震度1の地震が発生しました。